どうも、岸です。本日も動画見ていただいてありがとうございます。今日はなんですけど、動画のね、タイトル、どうなってるかな。もしかしたらちょっと大げさな釣りタイトルかもしれないんですけど、はい、今年ですね、僕も、次の11月で40歳に、なるんですけれども、はい、40歳ね、皆さん、経験ある方もない方も、いらっしゃるかもしれませんが、ついにですね、僕もあの順番が回ってきたという話ですね。今年も健康診断を、はい、先週ちょっと受けてきたんですけど、バリウムを初体験してきました。はい、ということで、バリウムね、いつか皆さんもね、経験することになるだろうし、もうすでに経験している方もいらっしゃると思うんですが、やっぱ、こう、想像してたよりかは、楽っていうか、良かったかなっていう感じ。辛くはなかったなっていう感じでしたね。はい、結論というか、いろんな前情報あるじゃないですか。なんかゲップしちゃいけないとか、全部一気に飲まなきゃいけないとか、なんか大根おろしの味がするみたいな。なんかいろいろ前情報が前々から、20代の頃とかかね、ずっと聞かされてたから、どんな検査なんだろうなっていう、はい、イメージだったんですけど、全部、そんなことなくて、ゲップはね、ちょっと汚い話で申し訳ないんですけど、出てくる前に、ちょっと、唾を飲み込んで、ぐってこらえれば OK みたいな。だったり、一気に飲まなくてもいい。よかったですね。自分のペースで飲んでくださいっていう感じだったので、それでも、2回で飲み干したかなっていう感じかな。300ミリぐらいかな。ちょっと大きめのマグカップ1杯、なみなみ1杯分ぐらいの量でしたね。はい。なんだったかな、なんか風の噂で1リットルぐらい飲まなきゃいけないとか、なんか、そんな風に聞いてたから、いや、1リットルとか無理だろ、みたいなね、と思ってたんですけど、そんな量ではなかったですね。ペットボトル、普通のペットボトル、1本か、1本に満たないぐらいかな、っていう印象ですね。はい。あと、味は甘かったかな、あんまり覚えてはないんですけど、飲みやすい味ではありましたね。はい。以上ですっていう話なんですけど、でもそうね、経験というか、これから毎年毎年、健康診断のたびに、バリウムはやっていくわけなんですけど、初体験は今年1回きりなんで、ちょっとね、せっかくなら動画にしてみようかなっていうところと、あと自分の記録じゃないですけどね、こんな動画出してたな、みたいな風に自分で見返したら面白いかなと思って、はい、撮ってみました。で、胃のね、X 線。X 線を撮るわけなんですけど、最初はね、このショットグラス1杯分ぐらいの、なんか、粒々の入った、サイダーのお菓子みたいなのを、炭酸ですね。胃の中に入ると、その炭酸が膨らむっていう話なんですけど、口に含んで、少量のバリウムをまずちょっと飲んで、で、それを一気に飲み込みますと。で、その後、その後、もう一杯っていうか、メインの、バリウム、白い、ちょっとドロッとした、液体を飲み干して、2分ぐらいかかったかな。その X 線技師の方は、自分のペースで飲んでいいですよ。自分のペースで飲んでいいですよっていうことで、ちょっとね、優しい、ちょっとおじさまだったんですけど、いや、でもなかなかね、その X 線技師のお仕事も大変だろうなっていうね、感じでしたね。ちょっと話それちゃいましたけど、その前日の夜からね、夜9時以降だったかな、8時以降、もう食べちゃいけない、飲み物も、朝、水一杯だけだったかな、だけ飲んで、コーヒーとかね、お茶とか、そういうのも一切ダメで、水分は水だけみたいな感じで行って、朝9時のスタートで、バリウムはね、9時半ぐらいからだったかな。で、
まあ、要は空腹の状態でその炭酸を飲んで、あの胃を膨らませる、炭酸がブワッと膨らんで胃がこう圧迫される、でなんかゲップが出やすくなるよみたいな話だったんですけど、確かにゲップはめちゃめちゃでなんか我慢した。うん、でゲップもなんかこう種類あるじゃないですか。なんかバレないようにできるゲップとかわかりますかね。ちょっと本当に汚い話になっちゃうんですけど、まあただそういうのも NG なんだけど、出そうになったら唾をこう飲み込むこうイメージでうんってやれば、まあ、ちょっと収まるというか我慢できるというか、はい、そんな感じで耐え、10分ぐらいですけど耐えたような記憶でしたね。はい、うん、でなんかそのなんだろう、こうちょっと 上にこうやって捕まるやつがあって、右向いて左向いてってこうして、こう胃の中のその入ったバリウムを胃全体にまんべんなくこうなるようにこうぐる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 その台の上で回転、自分で回転するんですけど、それがちょっと面白かったなみたいな感じですね。うん、で本当に何だろう、ただただその指示がね、隣に X 線なんで、その何ていうの、防護服じゃないけど何だろう、別室に、隣の別室からちょっとマイク越しにその指示が、あるようにこう動いて動いて、本当に細かくね、右手をこう後ろにして左をちょっと斜め向いてくださいみたいな、でこの状態をキープしてくださいとかなって、で反対やって、でぐるぐる回って、で捕まってなんかこうのけぞらされてみたいな感じの、なんかアトラクションに乗ってるみたいな感じの、はい、作業を淡々と、でその間に胃をこう X 線で撮っていく、写真を撮っていくっていう感じかな。うん、でまだ、あ、なんかその終わった後にこう先生の医師のね問診があって、初めてのバリウムどうでしたみたいな感じで、聞かれて、いやーまあ想像してたよりかは楽だったけど、これぶっちゃけ毎年やんなきゃいけないんですかみたいな、うん、っていう風にこう聞いたんですね。うん、でその先生も結構面白い先生で、楽しく話してくれたんですけど、まあ、やっぱりその病気を見つけるためにはいろんな検査はやっぱしておいた方がいいよと、うん、僕はあんまり、まあ、あんまりというか運よくね、これまで大きな病気もなく、うん、なんだろうな、運よくというか、はい、そうですね、過ごせてきていたので、ちょっとごめんなさいね、すいません、扇風機がめっちゃ前回ってた。はい、運よくね、その大きな病気もなく過ごせてきたわけなんだけど、ここから先はちょっと分かんないよっていう話で、まあ、ちょっと脅しじゃないんですけど、やっぱり腸から、腸っていうか何だろうな、内臓からか、内臓から来る病気ほどこう分からないものはない、表面化しないし、その突然やっぱ胃痛でこうストレスとかで穴が開いてとか、なんかそんなね、話が出てきたりとか、ボコボコしてる胃の中の、がボコボコしてる内容、ボコボコしてる、映像だったりは、やっぱりそのバリウムを飲むとすぐ分かったりするから、大きな病気をすぐ発見、できたりするから、まあいいよっていう話だったんですね。まあ確かにその未然に防げることに越したことはないから、うん、やっぱね、こう社会人長いとっていうか、いろんな業種やったわけじゃないですけど、まあいろんなねストレス抱える中で皆さんも仕事をしたりとか、うん、まああるじゃないですか。だからなんか、まあ健康診断もちゃんと真面目にこう受けなきゃなっていう感じで、はい、思った感じですね。はい、なんか何の話だって話なんですけど、まあバリウムをね初めて経験したんで、面白かったよっていう話でした。はい、まあ何のまとまりもない話だったんですけど、まあ皆さんもね、そのやっぱ健康に気をつけてというか、気を使う、うん、なんだろうな、僕も普段から、まあ、じゃあ何してるかって言われたら、別に大した運動もしてないし、一時期ジム行ったりとかもしてたんですけど、
半年も続かなかったかな、まあ、ちょっと引っ越しもあって半年も続かなかったってだけなんですけど、今年もね1年間健康に過ごせたらいいなっていうふうに思ってます。まあ、また結果が出てなんか悪かったとか良かったとか、まあ、なんか話すことがあったらまた動画を撮ってみたいなとは思います。まあ、ということでね、本当まとまりのない話ばっかりでしたけれども、また次の動画でお会いしましょう。岸でした。バイバイ。